この度は誠に申し訳ございませんでした。なんであのようなことを言ったんですか？詳しくお聞かせください。はい、これはもう本当に自分の不徳の致すところでございます。軽率な発言をしたと、思っております。そんなんで許されると思ってるんですか？被害者の気持ち考えたことあるんですか？はい、本当に自分の未熟さゆえあのような発言をしてしまったと、深く反省しております。そうやってきれいごと並べておけばいいと思ってるんでしょうか？反省の意思が全く見られないんですけど。はい、まあ、この髪型から、自分のその性格の悪さ、素行の悪さというものを目立っておるところかなと思っております。まあ、髪の毛だけではなくいろんなところが僕は出てしまっているので、そこは良くないかなと思います。なので、ちょっと今この会見の場ではありますが、一度、ちょっと髪を正させていただきたいと思います。はい、頭を丸めさせていただきました。丸くすればいいと思ってんのかこのハゲ。はい、思ってはおりません。本当に被害者の方には申し訳ないことをしたなと思っております。ではすいません、なんて言ったかもう一度言ってもらってもよろしいでしょうか？今この場でもう一度言わなければいけないんでしょうか？上、さすがに犠牲っていうタトゥーはちょっとセンスがないかと。